空気、これは言語化されていないもの。つまり言語化されていないということは、本質的にこれが何なのかっていうところはみんなは無意識的に感じ取っているわけなんですね。つまりそこに論理はないんですよ。なんでかっていうと、これは明確に言語化されていないからです。人間というのは基本的に言語を通して思考するんです。つまり言語化されていないものについて思考することができません。だからそこに論理性っていうものはないんですね。